はい、どうも旅人 IT ライターサトルです。本日は、シャープアクオスのスマートフォン発表会の後、ダチャのトライが開催されておりますので、そちらの方にやってまいりました。今回シャープから発表されたモデルは4モデル。まず1つ目がこのアクオスセンス 5G モデルですね。アクオスセンスの 5G モデルです。でもう一つ 5G モデルがあって、アクオスゼロ 5G ベーシック、こちらも 5G 対応の端末が出ております。で、4G 対応の端末も出てまして、こちらアクオスセンス4、これ 4G ですね。アクオスセンス3の、後継機ということでアクオスセンス4が出てます。もう一つがこちら、アクオスセンス4プラスということで、大画面タイプの、LTE 対応モデルというのが出ております。以上、アクオスシリーズ4モデル出ております。さて問題です。どちらが 5G 端末でしょうか。右左どちらが 5G 端末でしょうか。正解は動画の一番最後で。アクオスのラインナップの R シリーズ、それから0シリーズ、センスシリーズ、しかもモバイルルーター、それぞれのシリーズが 5G になったと、そういうのをご紹介させて、なるほど、5G 端末はじゃあ現在、4端末ラインナップに入っている、ね、ということですね。こちらは、センス3で非常に好評をいただいた電池持ちについて、それがセンス4、また 5G になっても継続いたしますというモデルになります、こちらが1週間の電池持ちといったところで、大体では十分充電して使っていただけますよというモードになります。で、今はこちらの動画を再生した状況で、非常に好評をいただいたセンス3と同等以上の電池持ちを実現していますということで、結局今してないので、1日以上もうつけっぱなしで、でこれだと結構もう失礼しました。これを、リアルタイムに配線引っ張って消費電源をチェックしているんですね。こうなってるんですよ。なので落ち着くまで少しお待ちいただきたいんですけれども、こういった形で、大企業さん待機時間、使ってない時間も多いと思うんですけれども、待機状態ですと、1ヶ月以上、そんな使い方される方はいらっしゃらないと思うんですけど、これぐらいは電池きちんと持ちますよということとも義務になります。なるほど。で、こちらもですね、5G 時代、通信しながらになるよねって言ったところで、普通の線路の担当があったんですけども、 5G 接続で、じゃあ実際の部屋からどうなのかというところで、今これ理論値になります、で、回してるんですね、でこれが今YouTube 動画のストリーミング再生を実際に行っています、でこちらが10代モデルなんですけれども、10代モデルの方は14時間、90% 今してるので、14時間の時間が、でこちらがもう88までちょっと落ちてきているんですけど、88% でも16.5時間なので、今これはセンス4の時間で17時間、長いにずっときつい YouTube 見続けてもらうと、こう現実化なすると思います。これも 5G で本当にやはり宣言を入れますので12時間ですといったところなんですけど、実際に朝家出て持って帰ってくるまで夜着くまで充電器持ち歩かなくてもいい、ガンガン使ってたら1日使っていただきますよといったところをお伝えしたいと思います。明石さん、ありがとうございます。で、これはですね、電池量だけなの、っていったところになるかと思うんですけれども、弊社ずっと訴求させていただいている省エネエグゾとともに、実現していますというところまでもいたります、で電池持たそうと思ったら、もう単純に電池容量を増やせばいいじゃんといった話になるとは思うんですけれども、一般的な普通メリのスマートフォンと今これ用意ドンとスタートさせているんですけれども、結局
この状態ですね。もちろん5000円なので十分持つんですけども、さらにそれよりも電池量少なくても数時間長く使われてまして、もうこれは電池量だけでなく省エネの技術と掛け合わせることによって、うん、シャープオリジナルの省エネを実現していますというデモになります。 ありがとうございます、はい、今回、アクオス 05G ベーシックではアンソレのオートフォーカス性能がアップしています。新ハイブリッド AF ですね、はい、でセンサーに取り入れられる光の量がアップしているためアンソレでもしっかりとピントがいい、また大型ピクセルによってアンソレでもしっかりと夜間撮影ができます、はい、でこちらが実際のデモになります、はい、こちらの今手前にピントがあってるんですが、こちらを引き抜くと奥にピントがいます。でその速度を、比べるというデモです。では実際にやってみます。はい、いきます。はい、動画でどこまで使うか分からないですけど、まあはい、結構あの最後の方のピントはこちらと迷ってる感じがあるんですが、はい、そこがしっかりと、はい、ああそうですね、はい、合うように分かります、分かります、はい、でまた今回あの、はい、新たに全ての機種においてナイトモードが搭載されています、はい、あそうですね、で今こちらを見てもらうと、はい、多分あのピンク色のアイコンが月のマークになっていると思うんですけど、はいはいはい、このように、AI が自動的に認識して、うん、ナイトモードに切り替えてくれます、うんうんはい、このようにあのどのようなシーンでもしっかりと、綺麗な絵を撮影することができます、うんはい、ではカメラの組み合わせの性能ですね、はい、どのようなカメラが搭載されているか、センス4プラスはこのカメラの4つと、センス 5G とセンス4はカメラは同じなのかな、カメラは同じです、はい、標準光学望遠の3眼となっています。アゴス 05G ベーシックの方はこちら、これは縦に並んでるんですね、はい、こちらは縦の光学望遠、こちらも標準広角望遠の3眼カメラと、はい、AI カメラ、はい、はい、AI 系の機能です。アクオスシリーズにはその動画を撮影していると、うん、AI が自動的に解析して、うん、その動画のいいシーン、いい構図だったり、まあ、笑顔が映ってるなどというシーンを自動的に切り出して約15秒のダイジェストムービーを作成してくれる AI ライブストーリーという機能が搭載されています。で今回これらの機種にも搭載されていまして、うん、AI Live Story Pro といって、はい、アクオス R5G で搭載されていたようなのような画面分割など結構新しい感じの楽しいような、うん、動画が自動的に作成されます、うん、まあ、また AI Live Shutter のように動画を撮影中に自動的に被写体を認識して、静止画を撮影してくれる機能も搭載されています、うん、自動的にシャッターを切ってくれます、こちらアクオス 05G、はい、ベーシックの紹介になっています、はい、まあ、アクオス 05G ベーシックなんですけど、まず、まあ、02であったあの4倍速のディスプレイ、まあ、それをしっかりと継承することで、まあ、快適に操作、まあ、ゲームとかですねしていただけるというふうに、まあ、しっかりとなっています、まあ、それに加えてゲームという意味にゲームも含めて、まあ、他のものも含めて、まあ、エンタメをしっかり楽しんでいただけるとかというところですね。あのそれなんです、持続する構成の今回の特徴としてあの、まあ、快適に使っていただけるっていうのをより長く、まあ、快適な高いパフォーマンスでより長く使っていただけるという商品になっています、まあ、それがですねこの、まあ、2つポイントがあって、この放熱設計をしっかりしています、まあ、より、まあ、CPU とかが発する熱を素早く広げてあげて、まあ、熱は発し続けるんですけどより高いパフォーマンスを継続できるような状態を作ってあげるっていうのに加えて、まあ、しっかりとチューニングもしっかりしていて、まあ、どうしても高いパフォーマンスを発揮させようとすると、まあ、どうしても熱が発生するっていうのはもう決まってることなんですけど、それできるだけ高いパフォーマンスを発生させつつよりそれをより少ない発熱でというのをですねしっかりとチューニングを、まあ、この CPSOC に合わせたチューニングをしっかりすることで、まあ、より高いパフォーマンスを持続するというのを実現しています。で
こちらがですね、実際に今一般的なゲームアプリをした時の、まあ、熱と熱の広がり具合と、それに応じたこのパフォーマンスの持続性というのを示しているんですけど、こちらが 05G、はい、こちらが従来の機種ですね。これ見ていただくと、ここの下側の色の変わりが、まあ、この 05G ベーシックの方が早いと思うんですけど、まあ、これがしっかりと熱を広げられているという証になっていて、まあ、それに比べてですね、すいません、もう一回動画が流れるんですけれど、まあ、それに比べてこっちの機種のここら辺を見ていただくと、まあ、だんだん時間が経過していくにつれて、ここの濃さがこっちと比べてもうすごいと思うんですよ。はい、ここでもう、まあ、熱を広げることができてなくて、熱が高くなってしまっているので、ここの時点でパフォーマンスを落とさざるを得ないっていう状況になっているのに対して、まあ、05G ベーシックは今熱をしっかり広げられているので、ずっと継続して高いパフォーマンスを持続できるというものになっています。という形ですね、まあ、4倍速と、まあ、持続するパフォーマンスで、まあ、高い操作性、しっかりさせようさせで、まあ、思う存分長時間ゲームを楽しんでいただけるというものになっています。それに加えて、まあ、さらに、まあ、ゲームにしっかり、ね、熱中していただけるようにというので、ゲーミングメニューとクリップナウという機能に対応をしていまして、まあ、ゲームするときしているときってやっぱりゲームに集中したいので、なんか通知がピコーンって出てきたりとか、あとはなんかちょっとした動作をがちょっと普段使ってる上では便利なんだけど、ゲームしてるときはなってほしくないみたいな機能あると思うんですけど、そういうのを抑止してあげるというような機能を搭載しています。まあ、それがですね、この動作ブロックっていうのが今回新しく搭載させていただいてるやつなんですけど、ちょっと簡易的になってしまうんですけど、ここに明るさセンサーがあって、ちょっと見ていただくと、こっちが機能がオフになっていて、こっちがオンになっています。という形ですね、まあ、両手でこうやって操作したり、まあ、体勢こうゴロゴロしながらとかっていう時に、ちょっとここを覆ってしまったら、ふとした拍子に画面が暗くなってみたいなストレスから解放してですね、まあ、ずっとゲームを集中して熱中していただけるとか、あと新しい機能でいうと、この Android 10からですね、ジェスチャーナビゲーション、この画面を端からこう内にするスライドしたここの矢印ですね、はいはい、この動作も こういう特に FPS みたいな対戦系の、オンラインの対戦系のゲームをしていると、まあ、ちょっとうっかりその動作にはまって、はい、今みたいになんか終わっていいですかみたいな画面が出たり、ホームに戻ってしまうって、はい、という一瞬が今命取りになってしまうみたいな部分もあって、っていうのを防いであげて、まあ、しっかりとゲーム楽しんでいただけるというような機能を搭載しております。それに加えてですね、じゃあクリップナウっていう、まあ、ゲーミングメニューとはちょっと違う機能なんですけど、はい、ゲームで、まあ、お気に入りのシーンとかを簡単にこの画面の右上をタップ、右上、まあ、左上でもいいんですけど、タップしていただくとこういう風になって、これを指をこのまま内側に持ってきて離すと簡単にスクリーンショットを撮っていただける、ちょっとハイスコアが出て嬉しいみたいなシーンとか、このシーン保存しておきたいみたいな時に簡単にスクリーンショットを撮っていただけるように、まあ、操作性を改善しております。というような形ですね、まあ、しっかりと、まあ、ハードから、あとはそれをさらに活かして UI とかという面でですね、思う存分に楽しんでいただける商品になっております。それに加えてですね、こういった商品を作ってですね、実際に今デトネーションにスポンサーとさせていただいていて、実際に選手にですね、操作性のちょっとテストをして実はもらっていまして、この商品がこの4倍速とか持続性がすごいんですよとか、こういう特徴とかを一切お伝えせずに選手の方にプレーをしていただいていて、まあ、そこでプレーしていただいた中でも、まあ、前回の R5G とかそういったところと、まあ、遜色なく快適にプレーできるというようなコメントもいただいていて、まあ、こういうコメントをいただいても我々としても自信を持って快適に使っていただけるものとして、まあ、おすすめできるかなと考えています。こちら 5G を、まあ
皆さんに普及させるという目的で作っている、まあ、あのセンス 5G に、うん、はい、あの 5G をより便利に使っていただくために考えているのが、うん、まあ、テザリングオート、はいはい、でまあ、あとはそちらの2画面分割、はい、であとセンス 5G は Android 11で開発してますんで、うん、まあ、その辺のご紹介ということで Android 11をやってます、はい、でテザリングオートなんですけれども、はい、今つながってて、このアコースも今つながってる状態なんですけれども、はいはい、でこれは、自宅に帰ってきたらもう自動検知して、うん、まあ、あのテザリングオンにして、うん、ご自宅のテレビとかパソコンとかゲームを自動的につないでいただいて、うん、まあ、あたかも固定回線のようなご気軽な使い方をあのやっていただこうかと、うん、5G の、高速大容量通信と、あと、まあ、あの昨今結構定額の使い放題のプランがありますんで、うん、まあ、こういった感じでこれ一つで家庭内のネットワークも全部できるんじゃないかなという考え方です、うん、まあ、で外に出たら自動的にオフと、あ、はい、なるほど、でまた、家に帰ってきたらこのテザリングが自動的にオンになりますと、うん、今一瞬切れたんですけれども、そうです、ね、はい、このテザリングがオンになりましたので、はい、まあ、これで繋がることになります。はい、あ、繋がってます、ね、はい。で、まあ、あとはもう帰ってきたら自動的にテザリングオンになりますんで、うんうん、自分でわざわざしなくても、もう帰ってきたら、ああ、もう YouTube でも見るかって、このまま、うんうんうん、あのネットを楽しんでいただくと。まあ、5G ならではの活用方法かなと考えております。うん、これ、テザリングオンのトリガーって何になってますか？位置情報とか、はい、あとまあ、位置情報だけだったら、それこそこのエリアに車で通過しただけでも反応しちゃいますんで、はい、我々エモパーという、まあ、アプリがありまして、はい、まあ、それで端末の状態検知の技術があります、うん、でそれによって、まあ、位置情報と、まあ、各種加速度センサーなどのセンサーを駆使して、今この端末がどういう状態にあるかっていうのを検知した上で、まあ、確実にこの人が自宅で、まあ、もうくつろいでるっていうのを検知して、まあ、そこでオンになります。わかりました、はい、はい、ありがとうございます、まあ、5G になりました時代になりましたら、はい、動画とかもよく見るんじゃないかということで、うん、こちらのキャプチャーなんですけど、はいはい、こちらに簡単に画面分割する UI を設けまして、うん、動画見てる最中に思い立った時に、まあ、ウェブブラウジングとか何かを検索するといったときに、まあ、画面分割で使っていただこうと。実際の動きは、はい、まあ、例えば YouTube 見てましたと。で、これを見ようと。で、ん？ちょっとなんかウェブでなんか見たいなというときに、ここに分割画面、はい、はい。で、これで、で、さらに、この YouTube の画面ってだいたいこのぐらいの大きさで見れますんで、はい、あとはまあこう両方動画を見ながら何かを調べたりとか、あるいはまあこう写真を見たりとか、まあ動画見ながら写真ってないかもしれませんけど、まあいろんなことが、ま、複数画面分割しながら楽しめるというのを、そういった UI をこちらに持たせました。 5G 自体は、はい、通信スピードが非常に速くなるっていう、アドバンテージがあるんですけど、通信スピードが速くても端末の処理が遅かったりとか、うん、それに対応した便利なものがないと 5G のメリットっていうのをお客さんに体験していただかないんで、いただけないんで、まずはCPU ですね、はい、CPU のスピード自体を従来モデルに比べて2倍強上げてます、まあ、処理スピードが上がったということですよね、はい、でさらに、それを生かして、じゃあ端末で何かお客さんに対してメリットがあることができないかっていうのが、この専用のアシスタント機をつけてます、Google アシスタントの専用機をつけてますんで、押していただいてすぐに検索ができると、まあ、そういうメリットが一つありますと、まあ、それから今回新しく、スマホのペイメントを例を使ってすぐに支払いができるような新しい機能を入れています。これ
ペイトリガーっていうんですけど、で例えばこのロック画面から指紋の長押しで支払い画面にすぐに飛ぶことができると、でこいつすぐに支払いができるということで、まあ、アプリの立ち上げで結構そのペイメントでトラブルとか自分がお困りになった経験が結構あるんじゃないかなと思うんですけど、今回のやつはロック画面からすぐに立ち上げていただくと、でお支払いができるということなんで、まあ、通信スピードも当然速いけど、端末側の処理とそれから、まあ、手順もね、手順も含めて、速くなってるっていうことで、まあ、お客さんに非常に、メリットがあるんではないかなというふうに思ってます。はい、これが新しい機能だったんです。こちらではリンクビズ EMM という、弊社が開発いたしました EMM サービスについてのご紹介をさせていただいております。EMM ってご存知でありますか？ちょっとわからないですけど、ちなみに MDM で聞いたことはございますか？いや、ありがとうございます。EMM と言いますのは、複数の会社さんにおいて複数の、従業員の方が端末を持っていらっしゃるかと思うんですけれども、そちらを管理者の方が一括して管理することができるツールとなっております。例えばこちらのような従業員が端末を持っていたとします。しかしその従業員がこの端末を紛失してしまったといった時に、その端末から情報が漏れてしまって情報漏洩につながるといった危険性がございます。しかしそういった時にはこちらの管理コンソールから管理者様がリモートでこちらの端末をロックするというふうに設定をしていただきますと、こちらの端末はロックされますので情報漏洩を防ぐことができます。またこのロックとは別にまた他にも機能がございます。こちらではキオスクモードという専用端末化する機能についてご紹介をしたいと思うんですけれども、例えばファミリーレストランやあとは居酒屋さんなどで机の上に端末があって注文するといった機会があるかと思うんですけれども、そういったのもリンクビズ EMM を使うと、どんなに離れていてもまた何台設置していても一括で簡単に設定することができます。こちら管理コンソールになるんですけれども、こちらのタブレット3台をこちらでチェックを入れまして、ポリシー変更というところからファミリーレストランを選択いたします。そして変更するを押しますと、こちらにご注目ください。おお、切り替えました。はい、おー、来た、はい、このように先ほどまで通常のように使えていたタブレットが戻ろうと思っても戻ることができない、戻ろうと思っても戻れない、このメニューだけの専用端末化するというモードに切り替わりました。こうすることによって、例えばその飲食店さんなのでお客様がこのメニュー以外の操作をされてしまうという心配はなくなります。またこちらの EMM 今紐付けをされているんですけれども、この紐付けの方法といたしまして、こちらの管理コンソール側で QR コードを作成いたしまして、1台ずつ QR コードを読み込んで紐付けをするという設定方法をしております。しかしそうしますと、例えば何百台何千台と導入するとなった時に、1台ずつ設定 QR コードを読み込んで設定するのが大変難しくなります。そういった時にこちらのゼロタッチ登録というサービスが非常に有効となっております。こちらはですね、各端末に IMEI 番号というものが振られております、はい、その IMEI 番号と先ほどの EMM 管理コンソールのポリシーがクラウド上で紐付けをあらかじめしておきます。そうすることによって従業員の方が端末を配布されて箱を開けて電源を入れてネットにつなげるだけで、クラウド上でこの IMEI 番号はこのポリシーと紐付けるんだという形で認識をいたしますので、特に QR コードを一つずつ読ませる必要はなく、従業員の方が箱を開けて電源を入れてネットにつなぐ、ただこの作業をするだけで勝手にこの管理者の管理官、管理者の元の管理下に置いたタブレット端末になるというものになります。こちらのゼロタッチの方はですね、国内メーカーとしては弊社が初となりますので、はい、ぜひご注目の方をお願いいたします。はい、アクセサリー特徴みたいなのあるんでしょうか？はい、今回アクセサリーの取り組みで一番大きいのがこのロゴを新しくしたっていうところですね。
なるほど、はい、はい、今まであのデザインフォーアクオスという、まあプログラムをやらせていただいてまして、まあ、2017年から、まあ、3年間やってるんですけれども、それで、まあ、累計じゃないや、全部で、まあ、毎年ですね1000万種類ぐらい、あ、失礼しました、1000種類ぐらいケースを作っていただいて、いる状況です。でそこで、まあ、種類はすごく豊富に揃ってきたので、次にその品質を高めていきたいというところでですね、まあ新しい品質基準を表すマークとしてこの青いロゴを作らせていただきました。で今まではですね、こっち の、 その黒い帯ですね、この下に黒い帯がある、はいはい、この帯で統一したロゴを作らせてもらってたんですけれども、まあ、正直ちょっと、まあ、似たようなロゴも出てきてるっていうところもあったりしてですね、ちゃんとお客様がしっかり識別していただけるようにしっかり青色のロゴでっていうところで今回やらせていただきたいと思ってます、はい。でまあこういったところですね、新しい今回おすすめのケースを、展示させてもらってるんですけれども、まあ、特におすすめのこの4つ の、 アクセサリーメーカーさんのものを展示をこちらにしています、はい。でまあ、やっぱりそのレイアウトさんが一番ですね定番で、一番種類を作ってくださるメーカーさんなんですよね。で、グラマスさん、こちらが、まあ、坂本ラジオさんという会社さんなんですけれども、こちらが、まあ、しかというとその 40-50 代のちょっと年齢の高め の、 男性向けの革の高級感のあるケースというのを得意とされているメーカーさんがあって、であとはグルマンディーズさんという、まあ、キャラノのですね特に強いメーカーさんがいらっしゃって、でちょっとこちら新しいメーカーさんなんですけれども、株式会社ローコさんというところで、規模的にはそこまで、まあ、大きくはないんですけれども、受注生産という形で結構珍しい取り組みされている会社さんで、デザインも結構変わった、でも品質の良いものを準備いただいているメーカーさんなので、まあ、すごくバリエーションに富んだメーカーさんに入っていただいていて、たくさんの種類から選びいただけるような環境になってきているというような状況です、はい。はい、冒頭のクイズ正解はこんな感じで回して、正面を見てもよくわからないかな、こっちが 5G でこっちが 4G、アクオスセンス4、アクオスセンス 5G となっております。わからん。以上、ご視聴ありがとうございました。